はい、どうもこんにちは、エンジン太郎です。今回はちょっと外装を進めていきます。タンクはちょっと勝手置き古しちゃったので錆び出ちゃってますが、まあ中は大丈夫です。このロングタンクをベースにしていこうと思います。シートはモンキー用のショートシートですね。かなり後ろに座席が位置が変わると思いますね。まあこんなのをつけていきたいんですが、結構大変ですね。まずは古いタンクとシートを取っちゃいます。もうネジは外してあるので、パコッと普通に取れますね。タンクもパコッと取れると。代わりにこいつをつける専用品じゃないので結構あっちこっちぶつかります。位置関係はこのくらいですが、どうでしょうね。そうだね、やっぱ下げたいな、もう少し。ではこんな感じで取り付けられるように作業を進めていきます。はい、結構いろんなとこ干渉するんですよね。この辺もゴリゴリ置いた時に傷がついてるんで、タンクとの干渉があります。なのでまず邪魔にならないようにハーネス関係、この中、フレームの中通しますね。それでだいぶすっきりします。そしたらこういう金物、不要な金物は全部外していきます。そうですね。まずはそこからですかね。そしたら今度はタンク側の加工となりますね。はい、これで一旦ハーネス全部外れましたね。なのでこれは上によけときますと。よし。これでタンクのセットを1、2目できますね。できるんだけど、やっぱぶつかるな、いろんなとこが。まず最初にぶつかるのはここですね。こういうとこも結構ぶつかるんで、ぶつかるところから順番に取っていって、最終的にタンクも一部切らなきゃダメですね。ではフレーム側で邪魔になる部分を撤去していきます。はい、これでステーの部分取れましたね。これでタンク少し下がるはずですけどね。次タンク側の加工ですが、この給油口の部分が当たるんですよね。なのでとりあえず給油口を叩きます。ぶっ叩いてへこませる。よいしょ。最初に比べて位置がだいぶ良くなってきたと思います。次はこのリブの部分、ここを削ってフラットにしてしまえば少しは下がりますね、タンクが。そうすればまたそこ何ミリかですけど、やらないよりやった方が見た目が多分良くなるので、ここはちょっと無理してでも下げます。ここ切るだけだと強度下がるんで、切った後ここを1枚当て板して、強度は、維持するようにしますね。よし、これで一段下がりました。一応さらに良くすると。
よし、これで結構低くなったね。やっとトップブリッジとつらい位置ぐらいになりましたね。なかなか収まりが良くなったんじゃないかな。シートとの収まりもいいね。本当はシートももっと下がるといいんだけどね。そのためにはフレーム自体を作り直さなきゃいけなくなっちゃうからな。まあ今回はそこまではやらないようにしよう。よいしょ。タンク固定用のステーの準備をしていきます。このラインで四角くカットして四角い当て板を当てていきます。多分その方が加工が楽ですね。この細いラインでやるよりは。よし。これの方が処理が楽だね。はい、切りかき終わったので、この四角にぴったりな鉄板作りますね。作り方いろいろあると思うんですけど、とりあえずは定番のマステのやり方でやっていきます。手でコスコスすると、見えるかな。こんな感じでちょっとうっすら跡がつくんですよね。跡がついたらこのマステを鉄板に貼って、そしたらこの跡がついたところで、カッターで切ると。あとはこの通りに切っていけば OK ですね。はい、型取りできたので切ってきます。はい、これでぴったりはまりましたね。よし。さて、プレートはできたので、磁石でくっつけて、こっちも磁石で押さえて、ここ何箇所か止めちゃいますね。よし、だいたい綺麗にいったと。これでよし。最後に溶接跡を綺麗にしていきます。あとはタンクのフロント側か、次はやらなきゃね。タンクのフロント側を固定する穴を作っていきます。鉄を取り付ければタンク固定できると思うけどな。
タンクのフロント側の固定はホームセンターで売っていたゴム足を利用しています。ちょっと長すぎたのでカッターで切っちゃいます。まあほんの 2,3 ミリですけどね。これで一応は取り付けできるはずです。この抵当の六角穴付きで取り付けてきます。抵当のボルト使ってるので結構高さを抑えられていいですね。ではシートのフィッティングやってきます。シートはタンクの位置が決まったのでそれに合わせてこんな感じですね。この部分にちょっとこの字の膨らみを作ってシート側をスライドして入れるっていう感じかな。この辺は純正に近い形にしときましょうか。こういう感じの形にしました。でここにくっつけると、そうすれば引っ掛けられるんじゃないかと思います。これでこうやって引っ掛けるパーツを作ってこれでなんとかします。シートの金具、これでなんとかなりそうなのでこの位置にフレーム側に引っ掛けるパーツをつけてきます。はい、フレーム側のパーツですがこんな感じのコの字というかこういうへこみのあるパーツですね。このフレームに溶接するとこんな感じで溶接します。そうするとさっきの爪がここに引っかかってシートの前側を固定する形ですね。でタンクとのクリアランス取ってあるのでタンクは問題なく外せます。よし、これで引っかかってくれるかな。お、入った入った。お、いいじゃん。あとは後ろ固定だね。はい、こんな感じの金具を作りました。これをあとはシートにセットして、サスペンションのステートを友締めすればシート固定できると思います。今全体の雰囲気良くなったね。フェンダーもう取っちゃうか。でもフェンダー取るとテールやウインカー周りがちょっと困るんでまだ残しときますね。とりあえずはイメージに近くはなってきましたね。ロングタンクとシートでだいぶイメージが変わりましたね。はい、全体のレイアウト終わったので次やるのはタンクのサビ、タンクの塗装ですね。やっていきます。フレームも本当は最終的な塗装しますが現状ではこのままですね。全てのカウルがついたりなんだり全てが終わった段階でフレーム塗装は準備していきます。一回全バラして塗装するという形ですね。それまではタンクは仮塗装という形にします。仮塗装とは言っても一応缶のウレタンスプレー使いますけどそうタンク塗装しちゃえば走るには支障なくなるのでそんな感じで進めていきます。じゃあまずシート外してタンク外します。
よいしょ。さすがにこの錆びたタンクで走り回るわけにもいかないので、まあ錆を処理してきますが、錆を落としてサフを拭いてパテ入れるべきか。で一応パテは、UV パテ買ってきました。まあ混ぜなくていいのと紫外線効果なので楽かなと思って買ったんですけど、皆さんどんなの使ってんでしょうね。まあ正直ボディ関係ほとんどやらないんでよくわかんないです。よくわかんないながら分かってるのはまずマスキングをしなきゃいけないことですね。ではタンクの錆をどんどん落としていきます。まあ表層の錆なので落とすのはそんなに難しくはないですね。はい、だいぶ綺麗になりましたね。ではパテ塗りを進めていきます。主に溶接スポットの跡とか、ここのセンターのシームの跡、溶接の跡、あとタンクプレスした時の多分シワですね、シワの跡あたりですね、やっていこうと思います。ちょっと重点的に入れた方、パテを塗った方がいいのかな。こんなもんかな。とりあえずこのぐらいで一旦いいにしときます。一応パテ持ったので、これ日向に置いて硬化させてみます。パテ盛りまして固まりましたね。やっぱ効果は早いですが、塗ったとこ分かりにくいな。とりあえずは一回これで研いで慣らしてみますね。あとはサフ塗ってからでないとよく分かんないな、どこ持っていいのか。それでは塗ったパテを研いでいきます。はい、タンクを塗装準備ですね。サフ拭く準備です。とりあえずは吊るしときました。こうしとけばサフェースは拭きやすいですね。先に密着ロンいきます。密着ロンは腹拭きでいいんですね。ではプラサフと。はい、1回目のサフ終わりました。サフ拭いてみるとパテ残しが結構1箇所見えますね。サフ拭く前と分かりにくいんだよなこれ。まあパテの残し失敗してるところちょっと修正して、それ終わったらまたそこの部分はサフを拭いて、いよいよ塗料を入れていくっていう感じなんだと思います。はい、あとは拭いたサフを軽く研ぎますね。
はい、いよいよ色をのせていくんです。エアウレタンですね。市販の塗料です。スプレー塗料を使っていきます。色は赤です。1回目はパラ拭きでいいかな。かな、とりあえずは表面は大体 OK かな。とりあえずあとは余った塗料で裏塗っていくか。一回乾かしたら。塗装自体は終わったんですが、わずかにデコボコしてるので、最後軽くヤスリがけして、最後にヤスリがけの後ポリッシュ研磨していきますね。それでツヤツヤになるんじゃないかと思います。ではやってきますね。1200番ならとりあえず塗装が傷むこともないとは思うんですけどね。やっぱ結構デコボコがあるなこれ。サフ出てきたら最低だな。もう一回だしな。頑張って塗膜厚くしたから大丈夫だね。よし、じゃあこれポリッシュさらに細かい番手の研磨剤できれいにしてツヤツヤにしていきます。それで柚子肌は柚子肌になった部分、ちょっとデコボコはした部分があったんですが、それを削ったんでほどほどにきれいになると思います。トップコート、トップクリア不効かと思ったんですが、トップコートはフレームとか他のパーツを拭くときにもう一回これ塗り直してやりたいと思うんです。その時には今度塗装ブースどっかで借りてやりたいです。ちゃんとしたボディ用の塗料とか使ってやってみたいですね。今は缶スプレーのウレタン使っただけなので本当に簡易的なものです。なのでこれでよしとします。あとこれ組んでエンジン乗せればとりあえずツーリングいけるんで、やっぱ走れるようにしながら少しずつ全部手を入れていきたいですね。時間はかかりますがその方がやっぱ楽しいと思うのでそうしてきます。はい、まずは、傷消し用の液体コンパウンドですね。こんな感じのでやってきます。3000番のコンパウンドの後徐々に細かくしていってなんとかこのぐらいまでツルツルになりました。はい、ポリッシュ終わりました。結構いいんじゃないでしょうかね。いろいろあらはありますが自分的には満足のいく出来ですね。こんな感じでつるっとぬるっとした感じになりましたね。少しでもまだ微妙に柚子肌に残ってますね。しょうがないですね。これは次はもうちょっとうまくやりたいです。ではいよいよ取り付けてきます。ではタンクを取り付けます。
結構うまくいったんじゃないかと思います。最終的にはこのテールも赤に塗りたいですが、このテールまだいじりたいんで、とりあえずまだそれ終わるまではこのまんまにしときますね。あとエンジンを積めばなんとなく走れそうな感じですね。ではエンジンも搭載準備進めていきます。今後の予定ですが、さらに外装をやっていくんですが、しばらくはちょっとツーリングとか行きたいんで、ちょっと走らせた後また作業を始めるといった感じですね。エンジンもまあ特に問題なくかかりますね。はい、今回の動画はこれでおしまいです。まあ特に問題はなくできましたね。多少はイメージに近くなってきたと思います。まあでもまだまだ先は長いですね。やりたいことまだいっぱいあります、この車体は。どうもご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。